はい、皆月さん、最近ドラマ始めてるんですが、左手でリバウンドを拾う感覚がなかなかつかめません。一回、右手で、そのままこのスティックを持ってもらって、まあ、親指、人差し指で、まあ、支点を作ってもらって、そのままポトーンって落としてもらうと、なんかこうエネルギーが消えてなくなるようなところまで、おそらく右手は弾ませられると思うんですけど、左手のリバウンドがつかめないということは、おそらくその時に、このスティックを止めちゃうみたいな。で、これを右手と同じように、エネルギーが消えてなくなるまで弾ませれることができたら、そのままこの弾んでるやつを、の息を立たないようにこう継続させる感じですかね。なので、まずはこうスティック支点をこうつまんでもらって、ポトーンと落としてもらって、この右手と同じような感覚で、スティックを弾ませるっていうことを意識してみてもらって、まずはやってみてもらうといいんじゃないかなと思います。はい。